日本では優れたクラフトマンのことを匠と呼ぶんですよ。でその匠の技を駆使して作ったものとして、日本刀というものがあるんですよね。切れ味と折れない、この両立をしているというところで、硬くて粘いと、ここはまだね、科学では完全には証明されてないところなんですよ。繰り返しやってできた技でしょうね。手取り足取り、ここはああしろこうしろと、そういう指導方法ではなくて、自分がやってることを盗めていってるわけですよね。いつ叩きを入れるのか、その色であったり匂いであったり、師匠はどうやってるんかというところを見よう見まねから入っていって、自分が方法を作り出す。今の我々のやってる仕事で言ったら、やはり基準を作ったり、それから今いろんなものが発達してるわけですから、 CAE 計算を駆使したり、いろんなことをしてあるレベルまでは持っていくんだけど、やはり最後はその人の感性になってくるわけですから、その人が体得しなきゃならん。できればみんなが育ってほしい、そういう場を我々作りたいし、でそれに応えるような人を育てていく義務がある。最後は人だっていうのをまずは知ってるんですよね。刀もね、やはり侍が持ったらこれは使える道具かどうか分かるんだと思うんですよね。ドライバーとして車にも高い要求を求めてくる。マツダでは1996年からこのシステムを導入してですね、もう2年間びっちりマンツーマンでやって指導していく。で技能、知識から眼骨、態度、これも吸収して、で卒業していくと。で卒業していった方は今度現場で散らばってですね、そこでまた若い人を教えていくと。匠とは技能にはここで終わりっていうのはないんです。常に上を向いていかんと、わしゃもこれだけできるから匠じゃと言うたらダメですよ。止まったら終わりです。いいものを作ることが自分の夢でないといかんと思うし、本当にやりきって妥協せずやりきったかという自信を持たなきゃいけない。しかし満足するんではなくて、もっとすごいものがないかどうか、そしてできたものを見れば大事にしたくなる美があると。これね、ずっと私それから30年仕事してきたんだけど、やっぱりそれはずっと忘れない気持ちなんですけどね。私はマツダの車に乗ってこう言われるのが一番嬉しいっていうのは、マツダの車よく考えられとるな、乗る人のことをよく考えられとるな、そんなに大それた何百馬力とかそんなのはないけど、すごく扱いやすくて安心して乗れる、また乗りたくなる。これが言われたら最高の褒め言葉だよ。